さあ、どうぞ、こんにちは。こんにちは。よし、遊びに来たよ。これ、磨きに。そう、なんで手伝ってくれる手伝って。伝遊ぼうって言ってからの、手伝わせようと思って。俺のもやってもらったからね。そう。あのさ、ドイツ社のさ、あのモール、ちょっとこれカメラ撮ってくれ。これさ、よくみんなさ、困ってない？俺のもっとひどかった。そう、この間もツイキャスでさ、これ撮れるやつないですかみたいな、こと言ってる人いたの。で、みんな結構あのホームセンターのさ、ドンキとか売ってるじゃん、モールなんか復活剤みたいな、全然あれ取れなくて、これ三好のもおべちゃんのもやったんだけど、これそうモールスーパーってやつすごい取れる。これすげえ取れる。だからね、あのアウディとかベンツとかなんだ BM、これアルミなんだよね。アルミが錆びて浮いてくんだよね。だからこれちょっとね、懐かしくない？懐かしい。と思ってこれが、まあ、コンパウンドなんかわかんないけど、ちょっとでもコンパウンドじゃないんだよね。すごいね、伸びるんだよ。そう、コンパウンドだと一滴でね、結構いけるよね。ドアの半分ぐらいいけるぐらい。3800円ぐらいかな、これ1個でね。モールスでね、こういうのが入ってます。で、マスキングちゃんとしないとボディに傷入るから。よし、マスキングしようか。窓全開でボディにマスキング。窓開ける？開けてやったことない。うちら開けた方がいい。まあ、負けたか、まっすぐ見せても省けるな。窓に貼ってもいいけど、さ、結局さ、こっちまで当たらんか。じゃあ、そうか、高さ持ってきて、このさ、この当たる面ね、ここにこうやって貼るのよ、マスキングをね。マスキング貼るときのコツ知ってる？こうやって持つやん、親指こうなってるやん、これで調節するの、これで。こうやって、こうやって、やると綺麗にマスキング貼れるの。俺、ペンキ屋さんだから。こうやってやるとね、ほら、ね、こうやってマスキング貼るのよ。ダダダダーとか、まあ、ボディにね、傷入らなきゃいいから。こうやって貼ってるでしょ。これめんどくさいな、やる前にこういう作業がね、いるからね。で、ここね、ここ貼って、こうやってやって、こうやってほら、こうやってちょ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 ってこうちょちょちょ親指でこれ通しながら、ほらほら、うまいね。ちょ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 ってこうちょ、ほらほら、むんだむんだい、どんなもんだい。うまいね。うまいうまい。うわぁ、何やってんの。もう台無しやん。何やってんの、意味ないやん。あ、わかったわかった。俺頭いい、ちょっとあげる、これプレゼント。開けちゃなんでしょう。意味ないやん。台無しやん。もったいね。せっかく貼ったのに。持ってるでしょ。まだ貼るでしょ。はいはいはい。あ、寒い寒い。今日寒いね。寒い。風があるね。この幅を、まあ、25往復を10秒間とか数えれないので。力加減も書いてないよね。書いてない。だから、いやでもね、もうコツは分かってるから。まあやったからね。でもこれやり方次第で本当取れないんだよね。そう、俺がやるとね、取れないなってこれ。これね、ちょっと難しいの。まずね、例えばね、ここ、ちょんちょん、あ、ちょ、入れ、入れすぎた、入れすぎた。ちょんちょんってやる。まあ伸ばすね、これ伸ばすやんね、こうやって。伸ばして、力入れ、ちょっと力入れて、このぐらい。このぐらい。このぐらい。わからん。このぐらいで、このぐらいのペース。なんかこれ、これも7なんて。これも7だし、これも7なの。なんか、一定で摩擦かける感じ、こうやって。わかる？わかる？こうやってやると、ずーっと。あ、もう疲れた。で、1、2、1、2、1、2、1、2、これ、この感じ、この感じ。1、2、1、2ってやると、取ってくんじゃない？これ。どうどう？これ取れたんじゃね？この辺どう？ほら、取る。おぉ、ほんとは綺麗だ。すげえ綺麗なんでしょ？で、これで、同じ感じで、ひたすらあれ、一周やるの。そう。これ、めっちゃ大変なの。これね、業者にやってもらうと3、4万取られるの。3、4万取られるんですよ。でもやるとわかる。あ、これ3、4万払ったから楽だと思う。マジ、そんくらい大変。だって4人がかりだったもんね、1枚ずつ。そう、やった。こんな感じでね。これやる前、やった後。ほら。取れたでしょ？これ。わかんないかも。わかんないかも。こんな感じで、ぐるっとしちゃってきましょう。
まだ遅いんだけど。あー、タバコめ。もうじゃあこの辺やろうかな、もう。いや、かんもう言えんか、もう言えんか。ほんとこの辺とかこそってギラギラにしたろうかな。もう次やったらここやるわ、まずここやるわ。行かないやつはね、人にやらせてタバコ吸ってね、うん、しんどい。えしんどいよ、もうどうどう、お綺麗になったやん。寒いし、おお、すごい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 。でもまだちょっとあれだね、若干。でもこれでね、作業時間1時間ちょいとかな、まあ、1時間ちょい、もう一周すると、うん、めっちゃ綺麗になる。うわ、ほら、ええやん、いいね、うん、これで1時間ぐらい、うん、で3万ぐらいかな。えお金取るの、うん。これで3万ぐらい。でもこれ3人でやって1時間半ね。そう、1人でやったらだから片側だけで午前中潰れるんだよね。やばいね。まあ結論このモールスーパーで取れるんだけど、しんどいけど、でも丸1日かけたら1社分取れるって思ったら1日できる。これその人の気分次第、まあ、綺麗にするんだ。一回やってみてダメだったらまあ3万払うとかいいかなね。まあお金あればね、まあ、とりあえずまああんまりおすすめはしない、疲れる。車好きやったらやるかもしれない。だから自分でちょこちょこやっていけばいいと思うよ、まあ、今日はここ全部やるんじゃなくて、まあね、じゃあ今日今週はちょっとここの助手席のドアだけ綺麗にしようかなとか、ね、これさ、洗車のために軽くでもこれ慣れといたらつきにくいと思うよ、うん、こまめに手入れしけばいいんだよ。これ一回磨いてしんどい。一回磨いたらね、1年経ってもむしろ大丈夫だね。ただ雨とかだけちょっと気をつけるとね、水滴とか。はい、こんな感じでね、モールスーパーこんな感じで綺麗に取れるので、ただひたすら、もうひたすら磨くっていうことです。疲れました、ありがとうございます。じゃあ皆さんのモールスーパー概要に貼っとくので、よかったら買ってみてください、はい、では皆さんさよなら、バイバイ。いかがだ。いや、反対もやりますよ。Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I breathe.